ご視聴ありがとうございます。今回はフィギュア開封です。こちらになります。はい、ファイナルファンタジー7リメイクプレイヤー使いレノンですね。今回こちらを開封していきたいと思います。よかったら見ていてください。はい、で今回もスリムな箱ですね。まあレノンなので当たり前かもですが、ティファとかと比べるとこんな感じで、まあ同じですね。で厚みなんか少し違いますかね。こちらがエアリスなんですが、うん、あのエアリスとは全く同じ大きさです。はい、でまあもちろんこんな感じで FF7 リメイクの統一感のあるデザインとなっております。はい、では開けていきましょう。で今回はですね、まあ、最速で言えば多分いつもより1日くらい遅く買ってると思います。ですのでこの動画投稿日にはもう予約した方は、うん、届いちゃうんじゃないかと思います。はい、で中身ですが、まずは本体、うん、今回もやっぱりしっかりビニールで保護されてますね。シャツの色移りを防いでくれてます。ここのビニール今回切り込みとかないですね。で胴体は取り外さない方がいいので丁寧に切るのがいいと思います。まあ私は気にせずぶち取ります。よし、これで全部ですね。ではとりあえず立たせてみましょう。はい、こんな感じです。ではですね、まず全体をいろんな方向から見ていきたいと思います。はい、ということでレノ発売になりましたね。FF7 リメイクのプレイヤー使いではレノは5番目になりますね。最初がクラウドで、その次バレットで、結構空いてティファが発売になりまして、で最近エアリス発売になりました。で今回やっとレノが発売になりまして、この後にですねルード、セフィロスと続いて、その後がレッド13、ルーファウス、あとジェシーが発売になります。でまあそこで終わりではなくてですね、インターグレードからユフィとソノンも発売予定となってまして、でまあカミングスーンと公式さんにはなってますので、まだまだ発売予定があるということです。うん、今後も楽しみですね。はい、ではですね、次にもう武器持たせちゃいましょう。付属品なんですが、ハンドパーツと武器のロット、これだけになります。あと今回のレノはフェイスパーツが2つつきますね。うん、まあレノは本当シンプルですね。では取り付けていきましょう。ジョイントがこっちで取れるとマジで嫌になりますよね。よし、 OK です。はい、では、まあ、適当にポーズつけてみました。うん、定番ですよね。はい、ではこのまま回しながらも見ていきたいと思います。こんな感じになります。さあ、ついに脇役といったら、まあ、失礼かもですが、メインキャラ以外の発売になりましたね。レノついに発売しました。今回も長かったですよね。多分予約開始が去年の4月だと思うので、うん、1年4ヶ月くらいで発売でしたかね。まあ今回発表第2陣の先発ですからね。残りのレノとセフィロス、一応来月再来月と発売予定ですが、うん、順調に発売してくれると嬉しいんですけどね。どうなりますかね。はい、では近めからも見ていきたいと思います。で皆様レノやルードってタークス陣は予約しましたかね。多分メインのクラウドやエアリス、ティファなんかと比べたら予約数かなり少ないんじゃないかと思います。まあ、特にルードとか本当全部集めたい人、まあ、タークス好き、ルード単体好き、うん、そんな方が買うかと思いますので、予約はやっぱり少ないんじゃないかと思います。でプレイヤー扱いって結構いろんなところで発売されてるんですよね。他のフィギュアとかと比べても多い印象です。まあメーカーの大きさとかもあるんですかね。家電量販店とか、まあ、模型店でそこまでやっぱり取り扱いも多くないようなホビーショップさんみたいなところも結構あるんですよね。
ということで、まあ、今回発売になったんですが、今も全然在庫ありでいろんなお店にありますし、入手チャンスっていうのはもう全然あると思います。特にメインキャラじゃない場合なんかは案外安くなったりすることも多いんですよね、まあ、ということで少しでも私の開封動画が参考になれたら幸いと思っております。でもしまあ購入しようかなと思う方、これからがやっぱり一番安く買えるチャンスだと思いますので、買い逃し気をつけてください。でまあそれに今後ルーファウスなんかも発売決まってますからね、社長と合わせて買うっていうのもやっぱり全然ありかと思いますので、ぜひ購入の参考にしていただけたらと思います。はい、ではまあ少し画像でも見ていきたいと思います。まずはお顔です。どうでしょうか。まあ、ツイッターの方で先に言ったんですけど、色黒なんですよね。そこ残念でした。プレイアーツって結構毎回成型色変えてくるんですよね。エアリスとかは割と良かったんですが、ティファももうちょっと白目でもいいんじゃないかなと思ったんですよね。でまたレノはかなり黒いですね。クラウドなんかすっごい色白だったんですけどね。どうしてこうなったって感じです。あとまあ肌に合わせてか唇の色も暗めなんですよね。いや色だけちょっと残念でしたかね。まあでもそれ以外はいいと思います。まあレノって結構劇中表情豊かなので、眉の形や位置ですとか目の感じとか理想はあるかと思いますが、個人的にはこれ特徴を結構捉えてる方だと思うので、まあ十分かなと思います。でまあ髪のツンツン具合とかもいい感じですし、でまあ前髪は若干短いですかね。もうちょっと長い方がいいんですが、量産品ですしこんなもんかなって感じです。でまあセクシーな胸元、これもですね顔同様やっぱり色黒なんですよね。まあでも本当シャドウの感じとかもリアルにできてますし、色だけが悔やまれますね。であとスーツも良かったですね。以前の FF15 が散々だったので心配だったんですが、本当劇中スタイルしっかり再現できていると思います。テクスチャもいい感じなんですよね。いやーこのシリーズやっぱり顔から下は毎回いい感じなんですよね。で袖とかもうちょっとシャツが出ていればよかったなって思うんですけど、別パーツになっているので白袖もっと出せるんですけどね。手をしっかりはめちゃうと案外隠れちゃうんですよね。まあ甘めに刺すとかだと結構出てくるので、そこまで気にすることではないですかね。で足とかも袖が別パーツになってますし、靴もツヤありになってますし、やっぱり衣装っていうのは今回もとてもよくできてました。でロットなんかも綺麗に塗られてるんですが、まあ、特に伸縮とかそういったギミックはさすがにないですね。何なんでしょう、やっぱり完璧にいかないところがプレイ扱いというか、まあ、それもどうかと思うんですけど、やっぱり今回もちょっと惜しいなっていう印象です。はい、でお次ですね、可動も一応少しだけ見ていこうと思います。まず首ですが、これ後ろ髪がですねエアリスみたいに稼働しないんですよね。で首に干渉しちゃうので少し動かしにくいと思います。まあちょっと傾けるくらいがいいかと思います。で肩なんかは今回も上げ下げできますし、肘も二重関節でしっかり曲がります。袖もパーツが別なので全然邪魔にならないですね。で腰なんですが、まあ、衣装の問題であまり倒せませんが、これ後ろが稼働するんですよね。このおかげで結構反れます。すごいですよね。でももにもロールありますし、膝も二重関節しっかり曲がります。足元も別パーツで動かしやすいですし、つま先も上下稼働します。今回も優秀ですよね。結構いろんなポーズできるのではないかと思います。はい、ではお次にフェイス変えていきましょう。今回面白いです。
これ頭が取れるんですよ。これでフェイスが取れます。はい、こんな感じです。やっぱこの表情いいですよね。これで飾りたいっていう人も多いのではないでしょうか。まあ若干面長にも見えなくはないですかね。まあでも、この表情すごいいいと思います。別のキャラもこれくらい違った雰囲気の表情をつけてほしいですよね。これ本当にいいと思います。はい、ではもう一つのフェイスにも変えていきましょう。はい、こんな感じです。これが私が東京ゲームショウで見た展示の表情ですね。まあデコマスの時の方がもうちょっと威圧感あるように感じましたが、結構マイルドになりましたね。ほんとちょっと険しいくらいの表情だと思います。まあでもしっかり歯の造形も一本ずつあって細かいですね。この表情もいいと思います。いやー、ほんと今回どれで飾るか悩ましいですね。3種類ともいいと思います。まあどれも色黒ですけどね。はい、ではまあ一通り見てみましたので、最後にまあ適当に撮ったものをいくつか写して終わりにしたいと思います。で、すいません、今回時間の都合でちょっと少なめです。あとでもう一本くらい何か出せたらなーなんても思ってます。そうですね、色白にしたいですね。なんか簡単にできるいい方法とかないですかね。ウェザリングマスターとか使って白くできたりしないですかね。ちょっと試してみたいななんても思ってます。あとレノって椅子似合いますよね。ちょっと100均のやつ使ってみました。個人的にはこれなかなかありだと思います。でもやっぱりこのレノは普通にかっこいいと思います。まあでもやっぱり予約のデコマス画像とか見てもやっぱりもっと白い印象ですよね。まあでも今回もすでに発売中のキャラと並べても見劣りするとかは、全然ないと思います。でも毎回どうしても気になる部分ってありますよね。いつも惜しい感じがします。いやー、ルードも案外白いじゃないですか。どうなりますかね。無事に発売されれば来月予定ですね。またなるはやで投稿したいと思います。はい、ということで以上になります。今回はスクエニさんのフィギュアでファイナルファンタジー7リメイクプレイヤー扱いレノでした。いかがでしたでしょうか。この動画少しでも面白かった、参考になったと感じていただけましたら、高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ではちょっと早いですが、この辺で終わりにしたいと思います。で、今後もプレイアーツや FF 関連動画投稿していく予定ですので、ぜひまた見に来てください。はい、であとそういえば e ストアさんのお知らせ見た方いらっしゃいますかね。もうギブアップ宣言出てましたよね。もうコロナで納期の予想が不可能なので、今後も発売日変更どんどんしていくようなこと書いてありました。まあでもこれはスクエニさんに限ったことじゃないですからね。もうどこも延期ばかりですし、気長に待ちたいと思います。本当製造頑張ってください。はい、では以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた。